こんにちは、沼です。パワープルアプリやっていきます。今回は、ゴブリンですね。そして、単独得意練習のカンパチを入れた、フリートのガチ育成いきたいと思います。総一郎、カンパチ、佐伯、縦橋、ゴブリン、そして、アーセちゃんと、これでいきたいと思います。さあ、行きましょう。キャマル欲しいな。お、ゴブリンいいよ。くれ。わあ、いいっすね。一撃でキャッチャー丸問題は解決しました。で、目的地飛んでいきましょう。で、肩の赤と、あとは打撃の青。まあ、この赤月は、起点として積みやすい感じはしますね。なので、ここ行きましょう。であとはやっぱり、その、七井くんがいることのメリットが赤月は大きいと思います。パワー比降格。この辺が安定してもらえるんでね。あとは、やっぱり春影とかを行きながら前に進んでいきたいかなというところです。で、これ、ベルはもらえるけど、まあ、これは7位に行った方がいいでしょう。総力。おお、そっちか。うん、まあ、イベキャラより優先されるのか。ちょっとその辺がまだわかりませんが。難しいですね。ここ、七井くんと五十嵐両方なので、まあ、合わせちゃんの評価も上げたいんですが、メリットが大きいですよね。うわ、うめえな。35%。さすがに踏めないですね。ここは、メンタルで、経験点と一緒に積んでおきましょう。で、体力回復もうまく入りましたね。七井のコツ大きいな。まあ、コツが大きいというより、その経験点が非常に大きいですよね。赤も入るし、これ、行ったら。ちゃんと強化ももらえるので行きましょう。降格打法。で、出航ができますよーと。いう話とですね。どうしよう、もうこれ出航しようかな。かなり微妙だな。まあ、いろんなの詰めますけどね。もうちょっと粘れば。まあ、五十嵐言っとくのもありか。バランス的にはね。で、敏捷点を上げさせといて、技術と、あとはメンタルをね、をしっかりもらっておこうかなという感じはありますね。うん、これは出航しましょう、もう。体力がしんどい。で、まあ、明鏡も良さそうか。うん、ここもありだとは思う。ちょっと明鏡も良さそうだな、今回。まあ、こう、シラスはメリット少ないので、まあ、行かない方がいいかなとは思います、今回。まあ、カンパチがもう普通に入ってきてしまっているんで、降格打法5か、は。それはいらんな。番頭打ち、ありがてえ。見た目を変えるで体力だね。うん、しどれみ上げときますか。と、合わせちゃんの評価が遅れまくっているな。よしよしよし。行ったら来るやつ。モテモテ欲しい。うん、いいですね。船積みタック積んでおきましょう。うん、そろそろ積みたいな。そろそろ積みたいっていうのと、ここ全経験点の異能のアベレージヒッターも大きいですね。こやな。うわぁ。そしてセミが。遅い。あと一歩遅い。で、しどれみ欲しいな。ここはどうしましょうかね。まあ、取っといてもいいけどな。しどれみ行きましょうか。うん、打球伸びありがたいですね。まあ、コツはこういう感じで集めていくのも、おぉ、1000点少な。大声でいいでしょう。パワーヒー、まあ、打球伸び取ってもよかったかな。うん、72。で、うわぁ、まだ全然行ってねえな。
これはだいぶまずいですよ。うん、このままじゃ、まあ余裕で間に合わないのと、まあメンタルはいけないので、もうこれは出航しちゃいましょうか。まあエビルでしょうね。ここで10、ナイス。一発逆転と飛ぶか。お、一応行きましたね、評価は。メンタル行った方がいいかな、体力的には。まあ、キャッチャー問題も解決してますしね。しっかりベルも入るんでいいでしょう。監督評価も乗せられますね。うん、弱かないが。ちょっとタックが正直絡んでないですね、あんまり。あと一回か。うん、悪くはない。悪くはない。カンパチ行きますか？な、卓球の実取って、あとなんか技術系もらった気もするが。流し打ちか。はい。で、いいでしょう。いやー、これ間に合ってほしいな、なんとか。チャンス。うわー、ダメか。メンタルでいいですね。まあ、オーダーでもいいけど。ここのクリポッチはしゃあない。逆境を狙いましょう。ヘイ。まあ、しゃあない、しゃあない。うん、悪くはないが、まあ一応オーダーもついてはいる。まあここで積むことはまあまず不可能だが、まあ技術をもらうよりはって感じか。技術をもらうよりはまあ、マシかなって感じですね。守備上げるか。うん。ここは打撃取っちゃいましょう。で、オーダーのお見送りも上げておくと。話題を変えましょう。こればかりはしゃあない。モテモテ大吉。ソウル1か。ただ積んだら、これワンチャンいける？いや、いけないけど、点数は入る。船積みタックでこれ積んじゃえばいいですね。で、120% 超えれましたと。で、強制出航だね。91。で、肩上げるか。で、まあ、技術は多分、9だから一番大きいですもんね。大丈夫。春影しかいけないが、春影で全然いい。むしろ。むしろ春影がいいまであった。印象すげえな。うん、素晴らしい。いい経験って入りましたね。ああ、マジで待てないな。そろそろ待てないな。印象がいつも待てないんですよね。あとは筋力がかなり怪しいか。うん、ゴブリンでいいでしょう。あとは小平も入りますからね。
OK、左。まあまあ、だな。思ったよりは行ってますね。5000点行ってんのか、一応。OK、告白入りました。ありがとう。サイガだな。まあ、これも強いですが、まあ、サイガ、さっさとタックできるようにしときたいのと、パワー比広角。片目打ちは直取りして、普通にサイガ踏みましょう。あ、まあ、うん。難しいっすね。今、言ってもよかったかもしれないですね、小平の方。おー。はい、ありがとう。通り。佐伯。まあ、これ言ってもしょうがねえからな。サイガーですかね。まあ、びっくり大きいんでね。このキャラたちの。パワーヒー。で、これは微妙と。うん、こう、小平積んでおきましょうか。我慢、体力回復。で、ショートツイベは怪我しにくさもらっときましょう。パワコーはいけなくなった。積んでもいいな。技術積めたら積みたいのと、あとは免許いけるんで、これは出航さっさとかけてもいいですね。出航しますか。まあ、行きたいところに行けるのが大事なんで。やばい、技術死ぬほど入ってる。うん。まあ、普通にここが強いですね。筋力も入るし。で、技術が我慢できなくなってきたと。もう、カンパチは、ある程度スルーする。ありがとう。いいですね。とんでもないの入りましたね。まあ、これこのままでいいか。いや、精神マジありがたいな、これ。ケイ。このタックはでかいっす。内野安打王。内野安打王 ?6 回、やべえな。そこれやばいっすね、回数が。船積みタック全然できてねえな。ケイ。おー、いいですね。むちゃむちゃ来るやん。ミートも上げましょうか。カンパチ知らん。うん。精神クソ入ってんな。これは、守備とかで積んどきてえか、全経験点。今取れますからね。積んどこ。天空中央へはいけなくなった。あー、これはもう出航ですかね。ある程度積んじゃいましょう。で、補給か。経験点結構入ってんな。暁がいいか。暁出航します。いいっすね。筋力、足りない筋力も入ってきた。怪我しにくさ。はい、悪くない。打撃練習レベル下がったな。筋力と敏捷か。まあ、精神は、どうだろう。まあ、何はともあれ、ちょっと、船積みタックが少なすぎる。これで、今、8回。総一郎でいいでしょう。
まあ、いろんな色も積みたいですからね。印象も欲しいし、キャッチャー。オッケー、かなり。うわぁ、素晴らしい。マジでめちゃめちゃ来るやん。リベンジ取ってチャンスがミート欲しいな。いや、いいか。オッケー、ナイス。これタックマジハマっとんな。オッケー、ミート終わりました。で、パワーヒッター取ってるかな？うん、これはハマってますね。8586。ちょっとまあミートコツとかがもったいなさですが。これ1回目か。で、101。で、これ精神も結構取れてると。うわ、これはうまいが、さすがに無理ゲーやな。強いな、これ。へぇ。アーセイ行きますか。ちょっと体力具合があれですが。うん、頭脳入りましたと。で、頭脳取っちゃいましょう。そうか、総一郎先来ないとかなりがないのか。打球伸びチャンス。結構いい感じだぞ。からどれくらい詰めるかやな。うわー、やる気がやばいな。ちょっとこれやる気、やべえなー、なんとかしてえな。ラブパワーで、詰む。いやー、体力がなー、ないもんな。コア精神いきましょう。うん、船積みタック仕掛けないと。もう回数やばいですね。あと3ターン。これ何回目？ 11 回目。あと1回いけばいける。これならなんとかなるか。うん、やる気はないがもうしょうがないね。これでなんとかなったか。入り込み隊長。だいぶきついな。これは1回休んでもいいか。ああまあ、ここで、ワンチャンス取れる可能性ありますね、ラッパワーとかが。まあでも、関係ないかな。一回休、いやーどうしよう。まあ、コツ取れる可能性あるから、いやーやっぱデートしよう。まあ、いいコツがね、誰かからもらえる可能性あるので。50か。だったら、七井くんか。筋力多分すげえ入るもんね。七井くんならパワー比。逆境を取ってしまって。で、七井に行きましょう。これ臨床より七井だよね。70ぐらい入るけどさ。まあ臨床点あるもんね。大丈夫だね。うん、108ありがたい。で、これはもう確定なので大丈夫ですね。で、臨床点あげるか。まあ大丈夫やろ。ちょっと総力骨が入ってないが、まあまあ。出航しますか。いやー、7、8か。あと1個だ。あ、いいのか。いいんだ。いいんだ、いいんだ。オッケー。はい、順調。いや、ここに来てのこれはだいぶでかいな。ハゲタか。え、これ順調じゃない？マジで。総一郎いらない。デートでいいですね。これ強くない？普通に。ポイントバランスもまあ確かにちょっとしんどいところは泣きにしもあらずだが悪くないね。左とかはゴブリンがまだくれる可能性ある。あ、これ結構いいな。一層とかか。ハゲタか。え、強いよね。多分強いよな。まあ多分強い、これは。
うん、本類生還、ありがたい。これはいけたな、多分。結構強いな。うん、スカウトとメンタル40。まあ、悪くないね。あ、これ絶対筋力だと思うんだよな、今。いや、筋力だな。ただ、筋力くれるのっていたか？筋力くれるキャラ。いねえな。いや、ちょっと難しくなってきてますね。ここ、佐伯取るか。チャンスメーカー、ナイアンダオ。うん、佐伯行きますか。はい、もう残念ですが、しょうがない、これは。まあ、ちょっとセーブできたって思えばいい。で、446か。左。怪我しに行くさも4入ってるんだよな。でかいな。うん、アイコンにしといてよかった。286。まあ、なんとか使い切れるやろ。行きましょうか。次行きましょう。うん、これはまあ、うまく進んでますね、マジで。ああ、ゴブリンか。ゴブリン、まあ、うん、まあ確実に、外れ引く可能性あるからな。こっちだね。うん、美味しい。だいぶうまい、まだ。冷静入りました。あ、カッパチか。まあ悪くないね。臨床がいるかどうかは甚だ怪しいが。リベンジいらねえ。うん、もう上限行ってて、特能取ってるもんな。不動の4番が、これ逆にいるか？怪我しに欲しいな。筋力あと500点ぐらい欲しいな。おー、なるほど。48。まあ、敏捷はいらないようには見えるんだけど、バント内野安打、盗塁アシスト。バントも取れてんのか。まあ、冷静ぐらいか欲しいの。筋力も一応17は入る。まあまあいいか、これ。ありがとう、冷静。狙い通りすぎる。これ冷静5でしょ。冷静5は取っていいでしょう。4か。まあまあ、後で振りますか。火で強い気はするんだが。うん、打撃ゴブリンでいいですね。左欲しいな。左。おー、いいっすね。左入りました。マジか。これすごくない？普通に。ちょっと筋力の使い方がとても難しいですね。本類生還はいいか。本類生還、冷静。不動の4番、まあ、取るとは思うけどなぁ。多分。囁き行きますか。これ多分取っていいですね。あとはちょっと待ちにして、これで行きましょう。行ってないか？マジで。はい！オッケー、ナイス！これは来たやろ。うん、あ、一番3000点なのか、でも。そうか、そうか。なるほど。うん、まあ、これで。あとはちょっと振ってきますので、少しお待ちくださいませ。はい、ということで振って戻ってまいりました。最終的にはこんな感じです。1,2,3,4,5,6,7,8,9,10,15段ですね。いやー、どうでしょうね。おー、行きましたね。ついに PG できました。ということで、なんとか PG ランクは乗っけられましたという話と、あとはまあ、やっぱり経験点が出てなさすぎるので、もうちょっとこう経験点を乗せられるような、
まあ、構成だったり、こう、立ち回りだったりを覚えていかないと、こう、これ以上はいけないのかなと。ただ、この経験点で PG なので、まあ、割かし PG1 とか楽に作れるようになる高校なのかもしれませんね。よっしゃ、だってこれ、パワー A だもんね。S 乗っけるだけでももう普通に、わー、可能性感じますね。そしてまたゴブリンを輝かせていった僕。ゴブリンを無理くり輝かせていく僕。ぜひ皆さんゴブリン使ってください。ゴブリン強いっすよ、つって。ゴブリンを頑張って布教する会の会長です。はい。ということでですね、なんとかこう、最低限は、まあ、作れたかなと思うのと、あとは、やっぱりその、フリートのキャラがね、もうちょっとこう揃ったりとか、まあ、いろんなことをしないとなかなか上にはいけないと思うので、まあ、新しいガチャは多分来ると思うんで、まあ、そこでもうちょっと、こう、ガチャ回せたらいいかな、なんて考えていたりもします。ひとまず、これで皆さんに、まあ、大手を振って、まあ、こんな感じなんじゃないですかねってことを言えるようになったかなと思うので、まあ、この辺からしっかりと、いろんなね、こう、解説系の動画もやっていけたらいいかなと思います。ひとまずの結果は出ました。はい。これ結構頑張ったので、ぜひ皆様の、高評価、コメントお待ちしております。今回の動画は以上となります。ぜひ皆様のチャンネル登録、高評価、コメントで応援いただければ嬉しいです。また Twitter のアカウント名をコメント欄に書いておきますので、フォローいただければ嬉しいです。また次の動画でお会いいたしましょう。